待って待って、ここに組み立てて。はい。分かった。これでいい。これでいい。ちょっと待って、こうで。ここ。あ、違う。待って。次はこれ。よし、いいや。大きいの上に、これをこう置いて、これ。あ、これどう向きだ？こう向きかな？こう向きだね、同じ見え方で。よし、貸して。この模様が合わせるのがポイントやね。この丸と丸を。よし、できた。できました。OK、ロゴスピラミッド焚き火台 M 完成です。木を作るけど、もっと大きい、ああいう大きい木を持ってね、これに入るぐらいの大きさの。木を拾ってみて。火が消えるよ。強くなってるでしょ。だから火が消えるよ。ダメよ、あんた。何やってんの、あんた。出た、また。腹も出てる。待って、あとちょっとだから。あれ。危ない。何が？何？どう？なんていうの？できました。シャウエッセン焼いていきたいと思います。あんた。水かけますよ。いいですか？コンパクトで、これ手がここで切りやすいんで、手袋して片付けることを進めます。いくよ、デベー、ギャー、これがミソだ。どいてー、ダメー。あー、危ねかった。
これ専用のケースがついてますんで、何を言ってますかあなたも。片付けて帰るよ。片付けて帰るよ。はOK、非常にこうやってコンパクトになりますんでおすすめします。ロゴスピラミッド焚き火 M ご購入よろしくお願いします。ーい。まはい、おしまい。動画ご視聴ありがとうございました。次のおすすめ動画はもう少しでシーズンを迎えるボートエギングの動画です。今年も去年のようにいっぱいアオリイカ釣れたらいいなということで動画の方ご視聴よろしくお願いします。はい、ご飯食べ行くよ。